以前金持ちになりたいが理由で金持ちになってる人は見たこともないとおっしゃってましたが、なぜでしょうか。金持ちになりたいって言ってるくせに、金使う人は、それは金なくなりますよ。金持ちって金を持ってることで、金を使わないんですよ。使わないから増えるわけじゃないですか。なので、金持ちになりたいじゃなくて、金使いたいって言ってる人は、それはお金が入ってきたら使うでしょ。レンリアのチェンさんに家賃のコメントされてました。私も出演者魅力的ですが、つぶやりましたか。僕、レンリアは見てないんですけど、年収1億円の人が家賃20万円とかで、安すぎておかしいみたいに叩かれたっていうのがあって、多分事業をやってない人ってそういう感じなんだなと思ったんですけど、会社員とか大企業のサラリーマン社長だったら別なんですけど、会社というのはお金がなくなった時に倒産するんですよ。なのでお金というのはヒットポイントなんですよ。仮に年収1億円あったとしても、次の年にはいきなりゼロになることもあるんですよ。事業経営というのは。右肩上がりでずっと上がるわけじゃなくて、いきなり下がるともあるわけで、その時に手元の資金として年収1億円の分でじゃあ5000万円ぐらい試したから、次の年にいきなり売上ゼロになったとしても、でもお金があるから従業員を路頭に迷わさないでその会社を残しておけましたっていうのは、手元の資金をどれぐらい持ってるかっていうヒットポイントの量なんですよ。で、これが年収1億円なんだから、家賃も200万円のところに住むべきだよね。年間2400万円の家賃ですよ。で、年収1億円って言っても税金で 50% 以上取られるんで、ぶっちゃけ1億円って言っても手元にもともと手取りでは4000万円ぐらいしか入らないんですよ。その4000万円から2400万円家賃引いたら、残り1600万円だよ。アホじゃねってなるので、ヒットポイントを増やすというならば、家賃20万円だったら年間240万円なわけだから、そうすると4000万円ぐらい手元に残るわけですよ。これ3年やったら手持ちキャッシュが1億になるので、何か会社が傾いた時とかでもなんとかなるよねってなるんですけど、家賃200万円が当たり前だよねみたいな頭の悪い人たちの意見を聞くと、結果としてヒットポイントが足りないので倒産して、はいさようならになっちゃうんですよ。なので事業経営者というのはコストが下げられるところはどんどん下げるべきであると僕は思うんですよ。昔ながらやってる会社を親から引き継いで同じことをやってますっていう会社ならまだいいかもしれないんですよ。例えば段ボールを作っている会社です。段ボールを作る会社って今後日本で新しく作られることはほぼなくて、縮小はしていくと思うけど、まあ毎年の売り上げっていうのは決まってるわけじゃないですか。それでじゃあ年収が1億ですっていうのであれば、これが8000万とか7000万になることあってもゼロはないよね。なので余裕を持った家賃のところに住みますはまだわかるんですよ。永続性があるからね。お父さんの世代から比べて3、40年続いてて、段ボールが突然なくなるわけないから、10年後も段ボール屋さんあるだろうねとか、っていう感じで昔からありますっていう事業で地場が産業だったら分かるんですよ。年収1億円って IT 系だか分かんないけど、ポッと出た事業なんで、多分サクッとなくなると思うんですよね。っていうのを考えると、事業経営って大塚家具みたいにね、潰す人もいるから微妙なんだけど、なので、家賃に金を使うやつっていうのは僕基本的に頭悪いと思ってるんですよ。もちろん高い家賃で女の子引っ掛けて遊ぶのが楽しいですっていうホビーでやるならいいと思うんですけど、会社経営者ってマジ忙しいので、家にいる時間なんてそんなにないんですよ。家にいるぐらいだったら外に出た方が人とのつながりも増えるし、事業も拡大するので、なので家って寝るだけの場所だよねっていう風に考えるのが僕も同じなので、繁華街のタワマンのシングルルーム20万みたいな、そんなもんじゃねえのって思いますけども。はい。19歳男性一人暮らしです。現在都内の引っ越しを考えていて、新宿池袋あたりで物件を探そうと思ってます。そこで参考まで質問なんですが、ひろきさんが今日本で都内の賃貸を探そうとしたら、どのような手段で物件を探しますか？また日本で物件探しをされたエピソードは、これやってよかった、これ失敗だという経験があればお聞かせください。僕、職場のある駅に住もうとするタイプですね。電車に乗ること自体がストレスなのと、あと終電によって移動域が狭められるのが嫌なので、もしくはそうじゃないのであれば、もう単純に安いっていうので、気にならないんだったら自己物件も全然ありなんじゃないかなと思いますけど、僕が大学生の時に初めて一人暮らしをしたんですけど、一人暮らしをした時に安い順から見に行きましたね。高い順から見に行くとどんどんグレードが下がってしまうので嫌な気分になるんですよ。なので僕2番目に安い部屋に契約したんですけど、1番目の部屋が3万円で風呂なしシャワーのみだったんですよ。2つ目が風呂ありだったんで、よしここでいいっていう。なので風呂があること、トイレがついてること、それ以外の条件なかったかな。東中野がおすすめ。ちなみに僕は八王子市東中野っていうところに住んでたんですけど、
八王子だと井戸水で水が水道じゃなくて、東京都水道局が引く水道じゃなくて、そこのアパートが井戸水だったんですよ。夏場も結構冷たい水が飲めて、水道代タダっていう学生が住んでるアパートなんで、1階に共同の洗濯機が置いてあったので、洗濯機も買わなくて済んだっていう。なので安いところから順番に行って、ここで満足できるなっていうところに住んでた方がいいんじゃないかなと思いますけど、上を見たらキリがないんですよ。部屋広い方がいいよねとか、それは狭いよりは広い方がいいだろうとか、キッチンと今は分かれてた方がいいとか、それは分かれてる方がいいんだろうけどっていう感じで、どんどん金額が高くなっていっちゃうんですよね。お金というのは僕はヒットポイントだと思ってるので、毎月ヒットポイントが減らされる罠というのは、なるべく減るヒットポイントは少ない方がいいと思ってるので、一番安いところで、別に広い部屋に行きたかったら友達の家行けばいいじゃんとか、大学とかもっと広いところに行けばいいじゃんっていうので、僕音全く気にならないんですよね。秋葉原に昔住んでた時は線路沿いで住んでたんですけど、全く気にならなかったですね。僕クラブとかでスピーカーの横で寝たりできるんですよね。眠い時は寝るが優先されるので、音を聞くという能力が遮断されるんですよね。普通の人ってみんなこの能力持ってて、雨が降ってる時は雨のすごいうるさい音が鳴ってても寝るじゃないですか。日本人の場合って電車の中とかで、電車って横に電車が通過する時に窓ガラスがバーンって大きな音が鳴るんですよ。これね、ちゃんと聞いてるとわかるんですけど、日本人の人はみんな慣れすぎてて、電車が横を通過する時の窓ガラスがバンっていう音が鳴るということ自体ももうノーカウントで全く驚かないんですよ。これね、外国の人とかが電車に乗るとすげえビビるんですよ。快速とかが横に行く時に空気の圧力によって窓が動くんですよね。でそれで音がするとか、結構でかい音が鳴るんですけど、でも普通に電車で寝てるんですよね皆さん。っていう感じで、割と実は人間って音をシャットアウトする能力を持ってるんですよ。目をつぶるということをして視界の情報が入らなくするように、脳の方で音をシャットアウトする、音を遮断する能力っていうのがあったりするので、なので爆睡してる時は声かけられたぐらいじゃ起きなくて、ゆすられてようやく起きるみたいなのがあったりするんですけど、音に関しては僕は割と無視する能力が高いので、あんまり気にならないですね。新卒の給与として基本給が25万円や長期間の手当が5万円で少し不安です。東京のライフハックについてお聞きしたいです。家を買わない、車を持たない、外食しない以外でお願いします。それ以外だと多分、携帯電話の代金を発信を一切しないとかじゃないですか。納豆、豆腐、黄味噌、キムチなど安い健康手軽美味しいという食品が世の中に溢れている中、お金がないからという理由で価値、惣菜、パンやカップ麺というものを毎日書く人に疑問がします。別に特別安いわけでも美味しいというわけでもないので、自炊をする能力がない人が多いんだと思うんですよね。僕、学校教育で家庭科だけじゃなくて、ちゃんと自炊能力を上げた方がいいんじゃないかと思っていて、カップラーメンより袋ラーメンの方が安いよね。袋ラーメンでも適当にほうれん草をちぎったの入れるとか、野菜適当に切ったの入れるとかでも、それでまた味も増えるし美味しくなるのに、そういうのを教えないというのがよろしくないんじゃないかなと思いますけど。炊飯器は最初に買うのが高いとかもあると思うんですけど、パスタはね、とりあえずお湯さえ茹でれば作れるので、美味しいパスタの作り方ぐらいは、パスタ茹でて缶詰のソースかけるとかでもいいので、そこら辺の自炊は覚えた方がいいんじゃないかなと思います。一般的に世間は結果のみを重視します。すると人々はそのプロセスコストを極小化する。それがほとんど世の中で発生している問題だという気がします。でも結果がなければ飯を食べれないので、ベーシックインカムで基本生活が保障されているとすれば、自分の好きなことに没頭するプロセス習慣を持つことが一番の幸福だと考えているので、幸福の最大化という点からは最適なのでしょう、ならないでしょうか。僕もそう思います。そこでプロセスでいろいろ作っているものが結果として社会に価値を持ったり、アートになったりっていうのもあったりするので、なので成果を出さなかったとしても人は暮らしていけるという構造を持つという方がより最大多数の最大幸福になるんじゃないかなというふうに思っているので、僕は基本的にベーシックインカム賛成派なんで、生活不安にならない国にした方が良くない？先進国なんだから。発展途上国だったら仕方ないと思うんですよ。将来が不安だみたいな。先進国なのにさ、先進国で働いててそれでも将来に不安とか意味わかんなくない？働いてないから将来不安はまだわかる。でもさ、働いてて将来不安はさ、ちょっと僕は構造として間違ってると思うんだよね。そこの構造改革を誰かやんなきゃいけないんじゃないのと思いますけどね。誰もやんないんですけど。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。